どうも、うのこんちゃんのです。今回は今年もやります。2022年ぶっ壊れカードグランプリ。はい、こちらのコーナーなんですが、2022年にね、登場したカードの中から、もう特にぶっ壊れていた10枚ね、こちらにスポットライトを当ててご紹介していくという企画になります。ただまあ2021年にね、登場したカードとかちょっとね、省いてますので、あらかじめご了承ください。まあね、ちょっと早いですが、まあここでね、年末の、まあ感謝のお言葉といいますか、2022年も本当に動画ね、たくさん見てくれて、まあ登録もね、してくれた方々、ありがとうございました。で、今年はね、すごい、そのライブとか、YouTube ライブとかにも、まあ挑戦した、ね、年なので、まあ本当にその YouTube ライブでね、リスナーさんと、まあ距離詰めて話してみたりだとか、それによってね、まあ好きになってくれて、スーパーチャットとかをね、すごいたくさん投げてね、くださる方とかもね、いらっしゃって、本当に、まあ自分の中ですごい楽しいね、年だったし、まあ YouTube も全力でやれたなっていう感じで、ね、すごく、楽しかったです。それじゃあ動画本編の方をどうぞ。はい、まず1枚目のカードはね、こちら、ビッグマンミッションの12段シークレットレア宇宙ジパワーソングクー。これね、選んだ理由として、もうね、一人でダメージ出しすぎおかしい。こいつはね、マジでそのダメージっていうか、まあ、火力の化身で自分を呼んでるんですけど、まあ固定ダメージでね、まあ、ランド開始ごとにね、2000ずつこれ上がっていくんですけど、これこのさ、文章だけ読むと、まあ最初は自分もそうでもないなと思ったんだよ。あんま強いんじゃねみたいな。で、使ってみんじゃん。で、使ってみてさ、よくよく考えたらこれって、まあ1ラウンド目まず2000ダメージ与えるよね。で、2ラウンド目行った時に、もう4000ダメージ増えてるっていうことは、1ラウンドと蓄積して6000ダメージ与えてんじゃん。で、3ラウンド行くと6000ダメージ上がるから、6000足す6000で、3ラウンド行くと1万2000ダメージもこいつ一人で稼いでるんすよ。やばない？で、さらに4ラウンドまで行くとプラス8000で2万ダメージ、もう意味わかんない、固定ダメージの化身なんで、ちょっとこれね、まず第10位にね、選ばさせていただきました。で、記録回復とかまあついてるし、からのね、カメハメハ、これでね、超ダメージなんですよ、これ。普通のカメハメハアクションじゃなくて、超ダメージを与えるって書いてあって、これが、まあ、体感ダメージ3倍ぐらい。ね、3倍のカメハメハ打ってるのと、そんなに、変わんないんで、まあ、これを表記をね、普通にするとしたら、まあ、3倍ダメージ与えるみたいな。で、パワー、これ乗っかっていくじゃん。どんどんラウンド開始ごとに1万乗っかっていくじゃん。で、これも強くて、まあ、ゴレンジャーでね、これパワー、上回れるからさ、固定無効にされづらかったりとかで、まあ、まず10位はこちらのね、宇宙ジパワーにさせてもらいました。はい、第9位はこちら、ウルトラゴッドミッション3段シークレットレアの孫悟空&ジレン、通称ゴレン。はい、これもね、もう書いてあることがね、もういろいろとおかしい、カードの1枚です。できることが多すぎて、まあ、敵の必殺技が発動可能なアタッカー分、エナジーがね、自分チーム増えたりとか、ポキッていったわ、今。自分チームの誰でもいいからね、攻撃受けるときに、敵がね、ガードを無視した状態で攻撃してきたとしたら、その敵のパワーを全部1にしたり。で、ジレンに変えると、自分チームの、ね、戦闘力が5000上昇の、自分よりパワーの、ね、低い敵アタッカーのね、固定ダメージを、まあ、無効化。させるっていう、まあ、この固定無効ってかなりね、希少価値高いので、ちょっとこちらのね、10位にさせていただいたんですが、このぶっ壊れカードグランプリって、もう本当にその、素体スペックで、マジ強いなっていうカードのね、集まりなので、それにはこれちょっとね、いいなって思ったのが、このパワーと当たるダメージが攻撃時に永続で2倍になってくんで、言ったらその攻撃したらどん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 2倍になってくっていう、もうね、意味わかんない火力戻せるような一面になってます。で、第8位がこちらです。これウルトラゴッドミッションの2段アルティメットレアのガンマ1号 SH に、なるんですけど、こちらはね、仲間全員をこう貫通させるって、まあベビトラみたいな効果持ってるんですけど、まああれの条件が緩くなったバージョンです。はい、もうその時点でもうね、かなりおかしい、書いてることおかしいんですけど、さらにパワーをね、攻撃時に仲間全員だよ。全員1万上げてくれるっていう、もう、これもね、意味わかんない効果なんですけど、こいつはやはり、まあ宇宙ジパワーと同じく、もう火力一点集中型のね、カードになってまして、
ヒーロー統一デッキがね、こいつのおかげでね、大幅に強化されました。というかもうこれがいなかったらヒーロー統一デッキ成り立たないっていうレベルで、値段も爆発的に高騰して、今現在で、まあ、4500円ぐらいかな。で、品薄状態になってますので、もうメルカリの出品もね、数える程度しかないかな。あ、まあ、それ持ったけど、まあ、4200から4500円ぐらいの出品がね、ポチポチあるような、感じですね。はい、続いて第7位の方、こちら。UGM 一段 UR、刻印の戦士。さあ、こちらのカードなんですけど、作戦決定時、自分チームの仲間のね、気力の低い3人の気力を1本ずつ回復して、パワーガードをプラス3000するっていう、まぁ、ちょっと、控えめに見えるけど、めっちゃ強い効果。プラス、サポーターにした作戦決定時に、そのラウンドのね、自分のパワーが1になる代わりに、自分チーム全員が気力ダメージに超強くなるというね、気力耐性、はい、超貴重な、ね、気力耐性持ってるんですが、この刻印の強さは、まぁ、大きく分けて3つ。その記録回復が作戦決定前にできるっていうところで、まあエナジーをね、ために行きやすい。で、もう一つが、自分のパワーをね、自力で1位にできますので、まあ時の牢獄とか転身のチャンスを誘発させることができるというところで、転身ベジットが本当強いんですけど、あれって、こういう刻印の戦士みたいなパワーをね、自分で1位にするよっていうカードがない限り、そうでもないんですよ。だって、相手依存になるじゃん。だからそれを強さを引き立たせているのがこの刻印の戦士になってます。で、最後の効果、自分のパワー1の代わりに自分チーム全員の気力ダメージを、自分チーム全員が気力ダメージ超強くなるという効果で、これがね、もうドラゴンボールヒーローズからもう気絶という概念がなくなりましたと言っても過言ではないぐらいの強さです。これってさ、まあ、本当に気絶しないんですよね。超強くなるって書いてある通り、本当に気力ダメージ減らないんだよね。で、まあ、従来のドラヒーってさ、必殺技与えると、まあ、気力が、まあ、1本とか普通に減るじゃん。で、2本減ったり、エリート連携でごっそり持ってかれたりするんだけど、この刻印がいるだけで、もうその気絶マジでしないから、気力ダメージ本当にちょっとしか減らないんだよね。だからもう気力耐性をこのね、上げるっていうシステム、本当にまあドラヒーの中でも大当たりなシステムだなって未だに思ってるし、まあ、その中でも一番強いのはこの刻印の戦士なのでね、気力管理のね、救済キャラと言っても過言ではないです。さらにアイオストリオのね、ユニットメンバーにもなりますので、こいつはもうかなりね、課題評価してもいいんじゃないでしょうか。はい、続いてね、第6位のカードはこちら、 UGM 一段シークレットレの親子カメハメハ、ご飯少年期になります。はい、まあ、これね、今回あくまでもその強さランキングじゃないので、この素体スペックで本当ぶっ壊れてるなっていうカードをね、まとめてるだけなんでね、ちょっとそこだけ、まあ、倍率がすごいとかね、一人で何でもできるみたいな、そういうカードを入れてます。で、ご飯の場合は、アタッカーにするために自分の必殺倍率と戦闘力上昇率が2倍になってくるんですけど、これがまあ永続でね、2倍になってくる。で、さらに仲間サポーターに悟空がいた場合は3倍に、降格するんですけど、これ1ラウンドで3倍、2ラウンドで9倍、3ラウンドで27倍っていう風にもうね、もうこれも意味わかんない、戦闘力と必殺倍率の上がり方をね、見せるカードで、これで、高ガード、敵のさ、ガードがね、いくつだっけな、まあ、2万とか3万とかあったんだよ。バトスターでさ、こっちガード向こうとかいなくて。で、その時に、このご飯で、3ラウンドとか、あ、4ラウンドぐらいまで行ったんかな。で、4まで行くとこれ81倍なんじゃん。27×3 でさ。で、81倍で、もう、高ガードの上から、なおかつご飯のパンなかったんだけど、体力を、2万何千ダメージを落として、勝つっていう試合があって、尋常じゃないです。火力マジで、ね、化身ですね、こいつ。で、必殺ダメージが倍率かかってくっていうカードって、これ、アイオスニットで消えないじゃん。だから、ベジットブルーも今回消えないんだけど、対策がやっぱりね、難しい。で、強いて言うと、まあ、ブロックバーストに鬼ほど弱いっていうところと、まあ、必殺封印にもね、もちろんめちゃめちゃ弱いので、まあ、弱点はあるカードなんですけど、まあ、それはもう全部のカードに弱点はあるんでね。まあ、でも素体スペックで言ったら、こいつはもうこのね、順位でも全然、まあ、申し分ないんじゃないかなと思いまして、第6位、7位、何位か忘れたけど、設定させてもらいました。はい、続きまして第5位のカードは、ドドン。UGM 3段アルティメットレアクライマックス戦時ベジットゼノウ。まあ、これも何でも屋さんがね、
スペックというか、もう書いてあることが全部おかしい。正直アビリティだけで仕事しちゃうようなカードなんで、まあ言ったらもうエリートっすよね。もういるだけで仕事をしてくれるっていう。逆に言うと、このベジットというのがいなかったらね、あのウルトラボットミッションアプリがもう本当に対策ゼロでね、もう体力増やし放題だったので、マジでこのカードはね本当に出てきてくれてよかったなって、思うし、まあ火力4倍で、まあすごい高いんですけど、まあこれもね、結構いいバランスでできてるのが、まあ技確定持ってないんでね、4倍でスピリッツセイバー打つと、あ、セイバーじゃないや、ギャラクシーエターナルソード放つと半端ないダメージが出るんだけど、まあそれもやっぱり条件付き、エナジー6個以上で技打つっていう条件付きなんで、まあいいバランスでね整ってるカードなんじゃないかなというふうに思いました。さあ第4位はこちら、シークレットゴーテンクス。はい、こちらね、宇宙ジパワー悟空同様にね、最強格の固定ダメージカードになります。で、最大ダメージがまあこっちの方が高かったのでね、上の順位にさせていただきました。まずアビリティで敵アタッカー ×1000 ダメージアップっていうのを持ってるので、まあ7000ダメージでしょ。で、チェンジ3ラウンド目でチェンジすると自分チームのエナジー ×1000 ダメージアップなんだよ、これ永続ね。だからそれをかけるっていう、まあ足すとね、最大で1万7000固定っていう、マジでこれこそね、もう意味わかんない、固定ダメージを飛ばしてくれるというカードになってます。でですよ、このカードをまあ忘れがちなんだけどさ、その3ラウンドもね、これね、パワーがまあ3倍、パワーがね、これ3倍になるから1万2600って書いてあって、これも決して低い水準じゃないんですよ。まあベジットブルーとかに比べると低いように見えるけど、これもさ、パワー上乗せしてから4倍にする、あ、3倍にするとね、2万とかも全然狙えちゃうカードで、このブレインクラッシュハンマーって、もう係数これすごい高いんだけど、スーパーゴースト神風アタックって最初の技係数も高いから、どっちも技が強い。で、このゴテンクスはその技確定持ってるんですよ。これ前ラウンド開始時必殺技が発動可能になるね、技確定持ってるから、ここの噛み合いがすごいし、HP3900 っていう、これは高水準です。もうさっきのキャラとかさ、ベジットゼノまあ2100とかしかないんだけど、で、まあゴレン2000じゃん、ガンマ3000で、これね、平均的に見てめちゃめちゃ高い水準の HP も持ってますので、まあ、そこも評価がね、高い1枚だった。はい、続いて第3位なんですけど、これはね、かなり意外というか、もう誰も予想できなかったあのカードです。ドドン。はい、UGM の4段スーパーレアザマスが、こちら異形の力っていう効果で、自分の攻防チャージで勝利するたびに自分のパワーガード与えるダメージが永続で2倍になり、受けるダメージが 30% ダウンする。この効果は最大5回まで発動できるっていうことなんだけど、あのね、これも書いてあること意味わかんないんだけどさ、ザマスが与え、まあブロックバーストのね、動画ご覧になられた方だったらお分かりかと思いますが、あのブロバってダメージ10分の1にしてるんですよ。で、10分の1にしてんのに、あの2万ダメージとかを与えてくれちゃう一枚です。これはもうぶっ壊れカードグランプリの名にふさわしいカードでしょ。で、これ5回まで発動できるんだけどさ、まあ2の5乗ですよ、言ったらダメージ倍率、まあパワーがダメージ倍率、まあ、2の5乗だから 1回勝って2倍で、2回目で4倍、3回目8倍でしょ、で、4回目で16倍の、5回目で32倍、もうダメージ32倍ってさ、もう意味わかんなくて、まあそれはブロックバーストで2万ダメージとか出るし、カンストも余裕だから、まあ SR でだよ、 SR でこんなにカンストが簡単なカード多分これぐらいだと思ってね。で、パワーとガードもね、どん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 2倍になってから硬い上に、受けるダメージもね 30% ダウンするじゃん。で、これも何回もさ発動させるとカッチコチだから、攻撃と防御が両方備わってるっていう、1枚でして、エナジーもね、これなぜか神の鉄槌がね3コストで打てるんですよね。うん、これもね、技打ちやすいし、決まった時めちゃめちゃ気持ちいいよね。ただ弱点は、カードアクションアビリティ、ガンバンクラッシュ、これがね、敵今ダメージ与えていくわけなんですけど、これ倍増乗らないんですよ。これだけ残念なんだけどさ、ダメージ倍増これ乗らないんで、もしもこのガンバンクラッシュがスーパーエナジーだった場合、ね、カードアクションアビリティとかタッチアクションに倍率乗るやつだった場合、もう不動の1位に、ね、なってたと思うんだけど、さすがにそこはね、調整をこう運営も入れてきたので、まあ一番ね、そのパワーにもそんな依存しない岩盤クラッシュに、してきたっていう
はい、これがでも超エナとかだったらもうしくれでいいよって感じ。どうした、神の力はこれっぽっちか。はい、 YouTube4 段のシークレットレアの、ベジットブルーです。さあ、ベジットブルーなんですけど、これね、すごい値段上がったよね。もうほんとメルカリ相場でもさ、もう2万円突入、っていうもう尋常しなく値段の上がってる1枚なんですが、性能もね、これもうバケモンです。簡単に言うとバケモンです。ね、何でもできんね、こいつも。まず敵のダメージ半減、戦闘力上昇率半減、これ永続じゃん。で、戦闘力バトルに勝利していた場合、必殺も4倍のエナジーをゼロにする。まあ、このゼロにするっていうのも反則ですけど、やっぱりこれって、あの、SH1 段のさ、シークレットのね、こうやってるさ、こうか、ベジットブルーいんじゃん。多分、あれの、ね、はしょりっていうか、あいつがエナジーゼロにする効果あったから、まあ、そこら辺から来てんのかな。で、チェンジするとパワーと戦闘力上昇率が6倍っていうことで、もうこれはね、もうインフレの終着地点。まあ、百戦錬磨のヒーローもね、強かったですけど、まあ、あんな感じですよね。はい。っていうところでね、まあ、ベジットブルーの強い上にかっこいい。まあ、これはちょっとザマスと2位と3位悩んだんだけど、やっぱね、ちょっとベジットの方が、まあ、原作に沿って、ね、ベジットの方がやっぱ強いからで、ね、こっちをね、上の順位にしたという感じなんですが、ここはかなり、正直ね、競ってました。これで。はい、ということでお待たせいたしました。2022年ぶっ壊れカードグランプリ、第1位に輝いたカードは、はい、ウルトラゴッドミッション1段シークレットレア、アイオス。もうこのさ、ランキング動画っていうの、あのね、毎回1位がちょっとアイオスで、面白くないかもしれないけど、これだけはね、どうしても譲れないポジションだなと思ったんで、今回はね、ぶっ壊れカードグランプリの第1位はね、アイオスに、させてもらいました。はい、こちらも通称、まあ、なんでも屋さんなんですけど、はい、一言で言えばね、これもなんでもできるんだよ。まず効果がね、多すぎて、ちょっと、ね、まとめた、効果をまとめたものをね、軽くテロップ出しとくけど、なんだ、気力全回復、気絶無効、敵チームの固定戦闘力アップ効果封印、さらに、パワーガードを3人分半分にすると、で、キーストロークでアビリティ封印、さらに、パワー、永続マイナス10万、超アビリティを封印し、さらには、ミラクルと復活も封印、で、時間点ユニットで、全ステータスリセット。おかしい。書いてあることが全部強い。反則。だこれ、どれか1個だったとしても強い説。ね、これアイオスアビリティだけでも強いし、ユニットだけでも強い。ね。もっと言ったら時の牢獄だけでもさ、多分強いよ。うん。で、おまけに10万ダウン。で、これ全部持ってんだもん。そりゃ反則だよ。で、このユニットメンバー全員強いし、全員が全員噛み合ってるっていうところで、デッキもね、その無理してユニットを組むことがないし、まあエナジー1個でね、打てるから、もう本当にどんな状況でもね、打てちゃう。っていうところで、やはりね、ぶっ壊れカードのね、もう1位はもう、不動のアイオス。まあこれで決定でしょう。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回ですね、2022年ぶっ壊れカードグランプリということで、こちらのね、10枚のカードね、ご紹介させていただきました。はい、なんかバーサーカー結構多いね。で、最後の2枚がね、どっちもエリートってわけなんですけど、いや、こう見るとね、2022年も本当にね、半端じゃないレベルのぶっ壊れカードがね、出てきたわけなんですけどもね、いやー、これは本当に、ザマス合体とかもそうだし、まあ、インフレが、どんどんヒーローズね、進んでます、正直。で、百戦錬磨の英雄の時点でエナジー10にしたりね、パワーガード10倍にしたりとか、あったと思うので、あそこら辺からももうね、もうインフレめちゃめちゃ激しいなって思ったし、で、ビッグマンミッションの8段のね、シークレットレアのさ、赤き仮面のサイヤ人もさ、そのステータスを一気に10万ダウンさせたりとか、あそこら辺でもうヒーローズマジで差し打ち近いんじゃないって思ったけどね。それでもなんかなんだかんだでさ、まあ、ロズ3ってゴッドランクになってなかったりだとか、まあ、今回2022年でね、縛ってたんで、まあ入んなかったですけど、まあ、環境トップでありながらも、まあ、それなりにやっぱバランスが整ってるっていうか、ね、あれ2人だけだったりとか、まあ、あれが全員10万ダウンとかだったらね、さすがにダメだけど、まあ、そこは結構バランス調整してきてるので、アイオスもね、1人だけだし、ね、10万ダウン、まあ、それはそれでいいし、
なんだかんだその100万でも1000万でもさ、ステータス下げられたところで時間転移で、ね、復帰、ね、復活できるんで、やっぱそれも整ってるなっていう。なんだかんだでさ、ヒーローズの運営もなんだろう、強いカード出すけど、まあ、それに伴って対策出したりとかいろいろしてきてるから、まあまあまあいいバランスなんじゃないですか。はい、ということで、今回の動画ももしよろしければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。来年2023年もね、ぶっ壊れカードグランプリね続けていきたいなと思ってますので、それ以降のね、こちらの動画もねぜひ楽しみにしていただければなと思います。はい、1年に1回なんで。ということで、今年もお世話になりました。ご視聴ありがとうございました。じゃあね。今日のノアチャンネルは終わり。また見てね。